入ってるかな。あるんですよ。あ、アジフライとか今ね。いや、はい、でもね、今魚の量がもう全部売れ切れて、はい、おとついで今魚量が、お米屋さんで食堂もやられてるんですよね。ああいうのはちょっと嫌ですよ。あ、そうですよね、うん、でもしょうがないしね。お店やっておら、今日までやってるだけでもすごいですよね。うちもやってますよ、チェーン店の。そうです。みんなね。はい。だからもうこの辺の今までより多いからね。はい。うん。うちのはいろいろ焼き方がありますけど。パカオですか。選んだらこれにご飯と味噌汁と漬物とおかずついて定食になるんです。あ、定食になるんです。で、単品でもいいんですよ。
でもご飯をおかわりできますからね。選べるんですか。選べる。ここに目玉でここに出しましても並びますね。あ、それを一つ取って。これとご飯と味噌汁漬物じゃ。あ、おかず一品と味噌汁とご飯と漬物。これまたこれ取って出しましょうって次。はいはい。はい。基本はそれでご飯一回おかわり。元気な時でもうちょっときっちりします。面白いよお母さん。そのような知り合いだけの手伝いだけが自分楽しいよ。はい、これを定食やって、これは朝定になら普通の塩サバ定食になる。単品でもいけるわ。だし巻きもよく売れるからね。朝店にもだし巻き出てるんで、すぐ売れるんです。すごいし、はい、やっぱりいろいろ疲れね。これは煮魚定食みたいになるんですか。はい、カレーの煮魚定食ですね。煮付けの定食ですね。いい加減ですよ。今日はいいです、いいです。これカレーです。はい、カレー、カラスガレー、カラスガレー、はい、よく売れますよこれ、うん、入れてる暇がない。僕お母さん、じゃあこのカラスガレーの煮付け定食で、はいはい、はいはい、ありがとうございます。並べます、お願いします。定食にしたらね、はい、作って、ほんで入れていくんです、はいはい、きゅうりの古漬け、はい、きゅうりの古漬け、ありがとうございます。ぬか漬け、ぬか漬け、豆腐入ってない、入ってるか、向こうの人も生まれて初めて、この社会カレーの定食ね、はい、でこれとこれは一品取り張ったでしょ。そうです。普通のカレーの定食でこれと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 これなんです。はい、はい、ありがとうございます。はいはい、
好きな人おるからね。これにご飯と味噌汁で朝定ですよね。はい、あとカテンドリー。